乗りなんですか？じゃあ2回回して元の位置に戻る。逆右トヨタは右回り1回どんどん払えるからね、自動でね。はい、カチほらカチなんですね。出てきたラチェットになってるから、多少の誤差はこっちいや VVT だからいいんだ。こっちは許容範囲です。 OK、こっちはね、待ってね、はい、いいでしょう。